いや、9点ってどういうサイトなんですか？ある情報によると、日本内で今、オンラインサイトの中で3位っていう話があります。楽天、アマゾン、次が9点っていう話があるぐらいすごいですよね。それだけでもすごいけどね。シンガポールで1位だけでもすごくないですか？安いものが買えると。本当に韓国で人気があるものなので買えると。いろんなニュースもありますよね。9点のサイト大丈夫。全部いいと言うのか。税金はどうなってるのか。これについて今日すべてお話ししたいと思います。いや、9点ってどういうサイトなんだ？多分知らない方とかもいると思うよ。で、これは日本のサイトですよ。日本のサイト。結論から言うと日本のサイトで、オープンマーケットっていう、オンラインショッピングモールですね。で、オンラインショッピングモールで、日本人が最近すごいざわついていると。特に韓国が好きな、まあ、10代、20代がメインで、30代、40代の方もよく買うし、いや普通に60代、70代とかも買いますね。理由としては、安いものが買えると。本当に韓国で人気があるものなので買えると。すごくなんか、評判がいいし、肌にいいという話をよく聞きます。ただし、その代わりにいろんなニュースもありますよね。9点のサイト大丈夫。なんかインフルエンサーたちがここにすごい言ってて、目代わりとかになるとみんな必死に言ってるけど、なぜ全部いいというのか。そして、海外からの発送なのに税金はどうなってるのか、本当にちゃんと届くのか、いろんな問題があるんですが、それについて今日すべてお話ししたいと思います。この人がグーヤンベっていう社長ですよ。グーヤンベっていう社長で今9点の社長ですよね。で、9点は怪しいサイトなのか、まあ、顔をどうですか皆さん、まあ、顔で判断する限りは普通に社長さんの顔、私なんかかっこいい顔だなっていうふうに思いますけどね。ヤンベって言うと、なんか聞いたことありますよね。皆さん、ヤンベ、聞いたことありますよね。ビッグバンのテアンがヤンベ、ね。名前一緒ですよ。で、この方は、グヤンベ。名前一緒。じゃあ見てみましょう。では、まず、この人の説明なんですけど、2010年、シンガポールで設立したものですよ。9点っていうものは。あれ ?9 点って韓国のものじゃないの?っていう方いるんですけど、まあもう韓国は韓国なんですけど、設立したのはシンガポール。だから、なんか最近なんか9点で流行ってるよねって言ってもね、言っても14年目なんですよ、今。G マーケットなんか聞いたことありますよね。これ昔、まあ今も、まあ普通にあるサイトなんですけど、G マーケット、こういうね、多分マーク見たかもしれないよ。よく昔今もそうなんだけど、韓国の美味しい食べ物とかすごい強い、EC サイトですよね。G マーケット。じゃあ G マーケットの創業者が誰ですか？G マーケットの創業者が先ほど言ったこの人なんですよね。やばくないですか？あれ G マーケットもほぼすごいなんか人気を誇るもので、あの人が G マーケットも作ったし、いや今回の9点も作った、やばくないですか？こんな感じなんですよ。一体何者っていうことなので、基本的にまあ9点はそんな怪しいサイトではなく、普通に頑張っているところだということですよね。じゃあ次、じゃあ G マーケットを知らない方は多分いると思うんですけど、 G マーケットだけちょっと簡単に説明しますね。これ韓国のナムイキからちょっと持ってきたやつで書いてあるんですけど、新生系グループの系列会社ですよね、 G マーケット。で、 G マーケットが昔 eBay コリアだったんですよ。ああ eBay コリアっていうのが、だから eBay の韓国の支社ね。で、eBay コリアっていう名前だったんですよ、そもそも。eBay っていう会社の社長?また eBay? この人何者なの ?eBay とも関わってるし、G マーケットの創立者だし、9点の社長?だから、すごい人なんですよ。で、G マーケットはどういう立ち位置かっていうと、オンラインマーケット3位。で、何で3位かっていうと、皆さん、韓国のネイバーって聞いたことありますよね。ネイバーショッピングが韓国で1位。そして、クッパンっていうのが2位。クッパンは今のナスダックに上場してて、アメリカのお金で今投資されてて、韓国のアマゾンと呼ばれているところなんですよ。それでも2位。だから、ネイバーのパワーってめちゃめちゃ強いよね。なのに、3位なんですよ。G マーケットっていうのが3位。そういうブランドを作ったっていう人なので、まあ、化け物っていうのは間違いないと。いうことになりますね。で、それだけじゃないんですよ。インターパークっていうのがあったんですよ、韓国。昔95年ぐらい。95年に何があったかっていうと、皆さん、ザ・キング・オブ・ファイターズの95が出た時ですよ。すごい昔なんだよね。で、あの時はインターネットがなかったですよ。あった、まあ厳密に言うとあったけど、モデムとかで、インターネット通信って言って、電話線を使ってインターネットをしてました。なので、インターネットやってるとどう?電話中って出るんですよ。ビー、ビー。
で出てったんですよ。その時代から作ったこれまた何ですか？オンラインショッピングモールなんですよ。うわこいつ何者？ちなみにインターパークが韓国でとても早かったですよね。インターパークの創業メンバー、つまりだから社長ではないんだけど、社長みたいな、まあ理事みたいなすごい偉い人で、その人が G マーケットっていうブランドを創業しました。でインターパックと一番の違いは何かっていうと、インターパックは基本的に企業側が販売をするところなんですよ。企業側、つまりインターパックの中に誰がいるかっていうと、例えばすごい有名なトヨタさんが入ってきたりとか、あとはまあソニーさんが入ってきたりとか、自分たちがオンラインショップっていう概念がなかったから、インターパックに物を売る、だからつまり卸みたいなもんで、インターパックはサイトを運用しているっていう考えればいいんですよ。で G マーケットは何が違うかっていうと、あの個人事業主も販売ができる。アマゾンとかもそうじゃないですか。楽天とかもだっていつでも出店できるじゃないですか。何が不思議と思うじゃないですか。G マーケットが売りなら韓国初めてです。個人事業主が販売できるサイトとしては初めて。これオープンマーケットって言います。オープンマーケット。誰も販売ができます。っていうことがオープンマーケット。皆さんこういうの見たことあります？関連履歴、これアマゾンですよね。私明日新しい携帯来るんですよ。こういう折りたたみの携帯。車でこう折りたたみ式って充電できないから、それの専用のやつを買いたくて、これちょっと見てたこの閲覧履歴あるでしょ。そこにも書いてあるよね。最近チェックした商品、閲覧履歴。そういうのが今どこの EC サイトにもあるんですけど、世界で初めて。このグーさんが考えたアイデアですよ。なので今はまあ普通だよねって思うかもしれないですけど、あの時はすごいアイデアだったんですね。で実際インターパックにいた時に、韓国にオクションっていうサイトがありました。これはまあ韓国で作った EC サイトなんですけど、これは多分覚えてる方いるんじゃない？ヨン様時代、東方神起、ビッグバンぐらいの世代だと、韓国のちょっと空港とか行った時に、なんかあんな幕なんか見たことある、なんか空港で見たことある、ミョンドンで見たことあるとか、電車とかで見たことある人いるかも。でも今のマークこれですよ。で韓国の最初のオンラインオークションサイトなんですよ。だから今はもう日本でね、ヤフオクね、そういうのがあるけど、でも厳密に言うとこれは販売ではないんですよね。販売っていうか、自分が持っているものを値段を決めて落札した人にそれを譲るとかっていうことで、これちゃんとお金払いましたか、何を売ってますかっていう管理はちょっとしたりとかしてたけど、でも基本的にね、オークションっていうサイトは、まあオンラインオークションサイト、まあオンラインマーケットの中でも韓国で断然ナンバーワンだったんですよ。断然ナンバーワン、日本のアマゾンみたいな。でそこで2001年 eBay っていう、アメリカでこの時に一番大きな EC サイトだったんですよ。この時はアマゾンよりも上だったんですよね。 EC サイト全ての中で3位ぐらいだと思うんですよ。今はアマゾンが1位なんですけど、 eBay があの時は1位だったんですよね。 G マーケットを作ったじゃないですか。このクーさんが G マーケットを作ったんですよ。で G マーケットを作ったらどうなったかっていうと、めちゃめちゃ売れたんですよ。めちゃめちゃ売れたので、この G マーケットと eBay がね、オークションを買収します。韓国のナンバーワンなのに eBay がオークションを買う。つまり eBay とオークションっていうのがアメリカ1位、韓国の1位の企業とバトルなんですよ、グーさんの G マーケットと。もちろんこの時の G マーケットは作ったばかり。 G マーケットいつ作ったかっていうと2001年ですよ、この時に作りました。作った時にこうなったと。 G マーケットがすごい勢いで韓国を市場をね、こう支配してきてる。少しずつ eBay がどんだけ大きい会社かっていうと、皆さん今多分 PayPal とか知ってる方いますよね。結構 PayPal とかでなんかお金支払いとかしません？で、まあ、電子金融サービス全般、つまり、オンライン上の銀行ぐらいな役割をするところですよね。決済がとても便利で全世界から使ってるすごい大きなところなんですよ。この PayPalも買っちゃうんですよ。 eBay がどんだけお金があるかっていうと、PayPal はなんで買ったか分かります？うちは決済システムがないから PayPal を買ったわけじゃないですよ。 eBay 決済システムもともとあったんですよ。あったけど、あまりにも PayPal が優れてて素晴らしすぎて、 eBay のお客さんが全部 PayPal で決済をするわけよ。で手数料がめちゃめちゃかかるじゃないですか。だからめんどくさいから eBay はもう PayPal 買っちゃう。だから PayPal 買ったんですよ。 PayPal 知ってますよね皆さん。知ってる人入って言ってみて。知らないわけないよね。知ってるよね。9点の支払いの中にペイパルが出てくるのはそのためですね。それもあると思いますし、多分ほとんどのオンラインショップにもペイパルは基本の中の基本ですよね。このペイパルを作った人は誰かわかります？私がすごく株とかでお世話になって
ているこの方ですよね。イロンマスク。テスラの社長なんですよね。すごくないですか？ツイッターを買ったとかっていう人。この人がもともと作ったよ。これなんでペイパルをいきなり作ったかっていうと、イロンマスクは、まず人が一番必要なものって何ですか？お金ですよ。いつかインターネット上で全ての取引をお金でやるよね。そしてお金のプラットフォームがちゃんとできていれば、全てのビジネスは一つに集まる。つまり、巨大プラットフォームとかじゃなくて、トータルスーパープラットフォーム、メガプラットフォームとか言い方いろいろあるんですけど、こういうのを作るのが、だから全部自分の、ペイパルで、集めるのが自分の野望だったんですよね。野望だったのにeBayに売っちゃう。で、この人はすごい人なんですよ。もともとペイパル社長でありながら、ペイパルの元々の名前は何だったかわかります？ X.com だったんですよ。実際 X.com 最近皆さんこのサイト見ません？見てください。最近 Twitter じゃなくて X.com 入るとなんて出るんですか？ Twitter。このマークね、これが欲しくてやってる。この X っていうのがだから、すべてのこの、世界のすべては自分のサイトを通じてこの地球は回るようにするために、この名前にしたとか。そういうのありますよ。会社作って、まあ、4年目5年目ぐらいですよね。4年目5年目で eBay がオークションも買って PayPal も買って全部やってるわけじゃないですか。じゃあもうこれでは韓国で、まあ、ナンバーワンずっとまあ維持できるだろうと思ったのに、取引金額1兆円だから1000億円ですよ。ものすごい金額ですよ。この時にこれちょうどあの東方神起がデビューした時だよね。なのでオークションっていうのが韓国が1位だったのに、それを追い越して、はい、2005年は G マーケットがナンバーワンになりますね。この時もすでにナンバーワンが G マーケット、やばいですよね。ナンバーワンになってもなんかいろいろやりたいんですよ。この時にどうするかというと、ナンバーワンになったんじゃないですか。で、 eBay は思うんですよ。1位ができない、お金はすごいあるんだけど、 G マーケットと、なんか美しい競争はしたくない。うん、じゃあ一番簡単に、この業界で1位になる方法は何があるんですか。あの特異出ましたね、この、 あの eBay のこのアメリカのお兄様たちがよくやってるこの買収。2009年、それから4年後、いやもう無理だ、 G マーケットに勝つことはできないっていうことで、この eBay がこれを全部買いますよ。 G マーケットも買っちゃう、業界1位が業界2位をもう買っちゃうんですよ。つまりもう eBay が一番大きいよね。ここからもう名前っていうか、もう会社がもう eBay になりますと、そうすると、どうなるんですか。じゃあクーさん思うんですよね。じゃあお金はたくさんあるよ。なんで？だって業界1位の G マーケットを eBay に売ったんじゃないですか。そのお金の規模はすごいですよね。もう何百億とかに普通に出るわけじゃないですか。でももっと大きいビジネスがしたい。だからその大体このエグジットってよく言うんですよね。エグジット、多くの、企業、中小企業がこうやって企業が大きくなって、大手にこうやってあの買収されるとお金がすごいじゃないですか。そのお金で大体社長さんがまた新しい事業とかよくやるんですよね。まあそういう人って結構いますよ。だからより大きなビジネスがしたい、もっとお金が必要、投資先を見つけるんですよ。ある企業にディールをします。51対49でビジネスしない？つまりあの51は自分だから一番のまあ株主、最大株主になって、49だからこれも相当なお金じゃないですか。ほとんどの企業はまあ払えないぐらい結構大きいじゃないですか。誰に交渉するかっていうと eBay にするんですよ。これもすごい面白いんですよね。 eBay に自分が売って、そこからもらったお金でさらに eBay に交渉するんですよ。 eBay はポカンとすると、こいつは何を言ってるんだっていうふうに思うよね。だってこいつの実力はすごい分かってる。この業界で、私 eBay 私だけが1位になるために買収したのに、さらに一緒にやろうよって言うんですよ。でも今回はちょっと考えてみると 49% の株をうちで持つことになるんで、グーさんが成功すればするほど eBay も儲かりますよね。だからちょっと eBay も考えるんですよ。それで eBay が何を言うかっていうと、 OK 一緒にしましょう、一緒にはするんだけど、しかし韓国ではオンラインビジネスやめて、今韓国では eBay が全部買収して、私が今キワンちゃんなんですよ。偉い、一番偉いんですよ。だからクーさん、あなたは韓国ではやるなよ。
っていう、条約を作ります。なので、これ協業禁止条項って言うんですけど、もう聞いたこともないんですよね。これはだから競争する同じ業界の、ビジネスはしない。つまりオンラインショップ、オープンマーケットはするなよ。まあ、違うのはいいんじゃないですか。まあ、例えば製造業とか運送業とかは OK かもしれないけど、協業禁止条項を同意する条件として eBay が 49% を投資するということで、新しいビジネスをするようにします。2010年に買収されたので、それから10年後ですよね。2010年から10年間、それで eBay と、クーさんが作ったブランドが何ですか？9点。 eBay が 49% を払って、クーさんが 51% を払って、新しく作ったブランドが何ですか？9点なんですよ。で、言ったよね。あ、ビジネスやるのはいいよ。あ、9点も何でもいい。49% お金払うから、やってね。ちゃんと成功して、その分お金返して。ただ、これがかかってるよね。うん、韓国ではやるなよ。韓国は eBay がやるから、あなたやるなっていうのがあって、どこで設立するんですか？2010年シンガポールで設立、G マーケットの創業者のグヨンベイと eBay が共同ベンチャー企業としてスタート。はい。ということなんですよ。これで2010年、9点をシンガポールで設立することになります。これが、9点の歴史。なんかこう、日本だ、なんか韓国の怪しいサイトだっていう方いるんですけど、ちゃんとして作ってますと。なのでそこは問題ないということなんですよね。なので eBay の投資金額も結構入ってるということになりますね。2010年から10年なんですよ。今何年ですか？あら !2023年。あれ10年過ぎちゃったよ。え ?10 年経ったよね。つまりなんですよ。一緒に自分が仕事してた人、したい人、集める。誰を集める？これ韓国の、まあ、e-commerce 市場、まあ、オンライン順位なんですよ。これ2022年、これ取引金額とかが、占有率見ると、まあ、1位がクーパン、2位がネイバーショッピング、で、3位が G マーケットか eBay コリアって書いてあるよね。で、これ、678E を買収して買うんですよ。10年が過ぎたとともに何をするんですか？もう韓国に戻ってきて、韓国の企業をもう全部買い取ってる。すごいですよね。自分が一番、うまくできる特技を自ら知ってるんですよ。しかもそれがレベルがね、6位のティモン。これ今9点のもう系列になりましたね。あと7位のウィーメップっていうサイト。そしてインタパク。一番最初に自分がね、創業者として言ってたインタパクね。この3つを全部買収をして、9点の会社に所属できるようにします。なんでこんなことやるのか。じゃあ9点でめちゃめちゃ儲かってるじゃないですか。日本もそうじゃないですか。あんなにだって韓国で売ってたら、やっぱりコスメとか売ってるから9点はすごい大きいのかなと思う方が結構いると思うんですよ。じゃあ見てみてください。シンガポールに法人がある、そして、上場してない9点と一応エクスプレスの、正確な売り上げについてはわからないけど、ある情報によると日本内で今オンラインサイトの中で3位っていう話があります。楽天、アマゾン、次が9点っていう話があるぐらいすごいですよね。ただ東南アジア市場全体ではなくて、シンガポールだけで1位をしている9点と違って、それだけでもすごいけどね。シンガポールで1位だけでもすごくないですか？で、旧エクスプレスの方が伸びが早いんですよ。旧エクスプレスが何？アマゾンとか皆さんなんかこういうの見たことあります？アマゾンに物を置いたら、このように物がこうシュッシュッったりとか、まあもう注文が入ってきたらすぐこう配送をね、配送先に送ったりとかっていうのは全部自動化システムになっていて、アマゾンっていうのは全部機械がやるとかっていう話があって、さらになんかドローンがなんか配送するとかなんかそういう話も出てたんじゃないですか。それと同じく、アマゾンと似ているビジネスだというのが旧エクスプレスですね。で、韓国の旧店が日本向けに、私もなんかこの前に一緒に仕事したところで、旧店のお店をなんか入店するのに、旧エクスプレスの申請がもう義務っていう話を聞いたような気がします。なので基本的には9点のサービスを利用するためには旧エクスプレスとか、だから私聞いたことないから、それなんかまともなビジネスかなと思ったんですけど、だって普通の9点の売り上げよりエクスプレスの方の売り上げの方が高いので、これからね、ずっとね、全世界を9点が集めて管理してて配送ができるようなシステムを作ると。つまり9点はこれから韓国、日本、東南アジア、そして世界からこう広がるっていうなると、アマゾンにとても似てくるすごい大きなサイトになる可能性もあると。多分まあ野望としてはそういうのは持ってるんじゃないかなと
私は思ってますね。ということで、私が、これから9点、12時過ぎたので、これからは自分の9点の話をしたいと思いますね。今回、私がコラボする企業は、テイジっていうところです。これは、今回私が一緒にコラボしてるところです。まあ、聞いてくれるととてもありがたいです。メガ割クーポンを必ず皆さんもらって使ってください。テイジっていうところで、韓国でもそこまで認知度は高くないです。ただ、韓国よりここは、韓国に人気がある必要もなくて、日本で人気があるととてもいいのかなと思っています。今回用意したのは3つです。セラムとトーナとサンブロックなんですけど、この3つの商品を今回用意したので、今ここが8000円ってなってるんですけど、コラボ価格 20% オフにすると、6000円で3つのセットを買うことが、できます。実際こういうやつなんですけど、なんでこれを選んだのかを皆様に説明したいと思います。まず、これはとても環境に安いビーガンコスメになってます。韓国は基本的にビーガンコスメ多いですよね。これも基本的に瓶になっていて、リサイクル可能なプラスチックになっていて、ここがなんかこう、雫のように中が入ってるっていうのもちょっとポイントです。これをなんで皆様に紹介したいかっていうと、これはストーリーもそうなんですけど、とてもなんか面白くて、まずこの成分なんですけど、メインの原料がとても面白くて、で、これ社長さんがですね、ジェジュードが大好きなんですよ。ジェジュードに旅行によく行ってて、ある日の朝に、ヒノキの森を歩いたんですけど、皆さんフィトンチッドっていうことは知ってます？フィトンチッド。ヒノキってありますよね。日本人ってヒノキの温泉好きだよね。日本人が昔からすごい馴染みがある植物、木ですよ。フィトンチッドは何かっていうと、簡単に言うと、悪いバイ菌を殺すっていう意味がフィトンチッドなんですよ。悪い菌、微生物を、なくしてくれる役割をするんですけど、いくつかの木が発散するけど、圧倒的に世界で一番フィトンチッドを発散する木ってヒノキなんですよ。だから皆さん、イギリス市とか行くと、四角のこうかっこいいこうヒノキの受け皿の上にこう寿司とか乗ってませんか？これってかっこつけるためとかじゃないですよ。殺菌効果があるから実際出してるんですよ。これをすごい人間も感じやすい。本当にその森の中に入ると、わ、今すごいフレッシュで、すごい保湿される感じで、で社長さんがそれを感じたから、ヒノキをどうしてもコスメに、入れたかった。実装したいっていう気持ちが高まったそうです。で、それで作ったものがこれなんですけど、粉とセラムと日焼け止め3つだけです。なんでこれを3つだけにしたかっていうと、いらないものは入れたくなかったっていうことで、一番簡単。なんか、プルメってよく言いますよね、プルメ。フルメイクアップっていう時に皆さんがトナー使って、セラム使って、乳液も使って、その前になんかブースターも使ったり、クリームっていうのは必ず使うんですけど、この日焼け止めはクリームの役割もするんですよ。ヒノキの成分がすごいたくさん入っているから、これを塗るんですよ。クリームの代わりに。そういう人結構いますよね。私もそうなんですけど、サンブロックは必ず塗るから、クリームは結構省いたりするんですけど、やっとこのティージがそういう役割でこの3つだけを出した。しかも値段がすごいリーズナブル。この3つ全部で今、目代わりで6000円ぐらいで買えるっていうのがとても、いいなと思って、皆様に説明を今してます。皆さん、世界で一番長く、古くからできている建築物って何かわかります？日本にあるんですけど、奈良県にあるやつですね。法隆寺ですよね。これが何で作られてますか？ヒノキですよ。ヒノキのパワーってすごいですよ。それが日本にあるし、だから私ヒノキって言われて、これは韓国ではあるけど、これは日本人向けにすごいいいブランドだなと私思いました。皆さんヒノキ好きですか？ヒノキの多分効果もすごい感じたりすると思うし、何か落ち着くし、家にだからヒノキの家具をたくさん置くとすごい安定しますよね。ヒノキは家具とかでよく使って、本当テーブル1個買うのに何十万とか普通に飛んじゃいますよね。高いから。私はとても今回コラボするときにこういうストーリーを皆様に伝えた。どのインフルエンサーも多分紹介してないと思います。で、メガワリでも初めて出てて、これから多分皆さんの反応を見て日本の進出とか多分感じると思うんですけど、私からのおすすめはこれなので、もしジンを信じてる方は今回のメガワリでクーポンを、もしこのテイジの商品に使うのが私はいいのかなと思いますね。香りもヒノキですか？します。すごい薄くして漂ってくる匂いが、本当にそのヒノキの家具っていうより木そのままから出てくる、その甘くて若干そういう木の匂い、アモンドみたいになんて言うんですか、若干甘い感じもするのに、完全ヒノキっていうより、ヒノキの森に入ったようなヒノキの香りがします。それがすごい好きで、保湿にもとても良くて使っています。で、大体、特にこのトナがやばいんですけど、このトナって大体こうお水使っても精製水っていう言い方をするんですけど、これ精製水じゃないんですよ。ヒノキを中心に、核心原料が、トナの中 90% がヒノキ成分。で、このセラムの中にも、いろんなもの入れるわけじゃん。皆さんだってアンチエイジングとかの成分とか入れるから、これでも 75% が基本ヒノキです。で、日焼け止めの中
カにも、しかも SPF50 プラスに PA++++ すごいいいやつなのに、この中でもヒノキ成分が 38% 入ってます。こういうのが入ってると何がいいかっていうと、ニキビ肌にめっちゃいいです。トラブったりとか赤くなる人に結構いいです。原尿が与える不快鎮静効果、これは皆さんが本当に感じてほしくて、今回ちょっと話をしてみました。今年ですよ、7月の13から21日本当に今回の目変わりの販売とかのために臨床実験をしました。そうするとだいたい使う前、そして皆さんの肌がね、荒れたりとかするとか赤くなるのね、赤くなって1週間使ったらこのぐらいの効果があるよというテストです。これは韓国でしたテストで、大体の皆さんの反応はベタベタしないのにすごい溢れている、そういう水分感、つまり保湿力なんですよね。保湿力があるのにもちもちしてるのが最近のコスメの特徴なんですよね。オーガニックのコミュリエとかもそうですし、コミュリエもそうなんだけど、そういうなんか保湿のセラムが私はとても好きで、セラムは栄養とかもだって入ってるわけじゃん。なのにそういうベタベタしないのに塗りやすいっていうのは私はとってもいいのかなと思ってます。なのでぜひこのチャンスで安いし、皆さんが使ってみるととってもいいのかなと思います。それで参考、価格がもともと11,300円で、定価が、このように書いてあるんですが、販売価格が8,000円で、皆さんが目代わりとあとショップクーポンは並行で使えますよ。全部使うと6,212円、定価よりほぼ半額ぐらいで皆さんが買うことができるので、ぜひ使ってみたら嬉しいなというふうに思っています。そして値段もすごく安いので、もし皆さんお子様がいらっしゃる場合、小学生からも全然使えます。中学生高校生もそうだし、大学生とかもなんかいいもの使いたいけど高いじゃないですか。そういう時にちょっと安くてもいいやつ使いたいっていう時のちょうどいい値段なのかなと思ってます。ありがとうございました。バイバイ。감사합니다。